ダンボールに入ったこの5人の子供は何？え、お母さん目も読めないの？見ても理解できなかったから聞いたの。4泊5日の旅行に行くから5つ子ちゃんの面倒見といて、宿よろって書いたんだけど。文字は普通に読めるわよ。どういう意味だって言ってるの？だいたいこんなずぶ濡れになってかわいそうだと思わないわけ？ああ、さっきの雨か。一瞬だったじゃない。もう1歳になるからへっちゃらでしょ。一体この子たちは誰の子なの？私だけど。は？子供ができたなんて聞いてないわよ。そりゃそうっしょ、言ってないもん。急にあなたとトシヤの子供だって言われても信じられないわ。さっき写真送ったでしょ、5人並んでるやつ。子供たちは一緒に写ってるけど、あなたが隣にいるわけじゃないし。5つ子産んですぐ写真に写る元気なんてあるわけないでしょ。本当に子供産んだことあるの？それは、そっか。あ、いや、私もびっくりしてるのよ。まさか子供ができてたなんて。やっと信じてくれたのね。でもいきなり孫5人をうちの玄関に置いていくなんて何考えてるの？メモに残した通りに面倒を見てればいいの。何回も言わせないで。面倒を見るも何も準備ってものがあるでしょ。いちいち反論するとかだる。孫の顔が見れたんだからいいことじゃない。なんで子供を授かった時に教えてくれなかったのよ。そんなの知らないわ。旦那に言われたからその言葉を守っただけ。トシヤに？なんて言われたの？俺は大した環境で育ててもらえなかったから、母さんにこの子たちの面倒は任せられないって言ってたわよ。あの子がそんなことを？そう。もちろん私も反対だったし。え？だって貧乏症がうつったらどうしてくれるのよ。ほら、そういうのって遺伝しちゃうからさ。バカにしてるのかしら。本当は頼みたくなかったんだけど、旅行前ベビーシッターに頼もうとしたらもう予約でいっぱいだったのよ。それで仕方なく預けることにしたの。気に障る言い方しかできないのね。だって足が痛いとか言って家にこもりっぱなしなんでしょ。だから何よ。親族に暇人ババアがいると助かるわ。ひどい言われようね。ちょっとの間面倒見といて。それが子守を頼む態度？素直に喜べばいいのに。感情の問題じゃなくて急には無理。ちなみにトシヤにはお母さんのとこに預けてるって言わないでね。どうして？内緒で預けてるからに決まってるでしょ。シッターに任せたって言ったし、これがバレたらトシヤに怒られちゃう。あの子に聞きたいことだらけなんだけど。最近連絡取ってないらしいね。そうよ、もともと連絡も少ない子だし、頼りがないのはいい知らせって昔から言うから。何それ、ウケる。本当のこと教えてあげよっか。はい。あんたが嫌われてるから連絡来ないんだよ。そうなの？昔のこと相当恨んでるのね。だから連絡はしない方がいい。私だってなんとか頑張って育ててきたのに。トシヤにまともな教育も受けさせてあげらんなかったんだから、せめて孫の面倒くらい恩返しだと思ってやってよ。今の私に子守なんてできない。そんなの知らないわ。暇人なんだからよろしくね。じゃ、旅行楽しんでくる。え、ちょっと待って、渚さん。まさかこの年で顔も知らない5人の孫と対面するなんて夢にも思いませんでした。私は一人息子のトシヤを女手一つで育て上げ、今は年金をもらいながら生活をしている69歳です。5年前事故で左足が思うように動かなくなってしまいましたが、息子には迷惑をかけないようにと一生懸命毎日を過ごしていました。トシヤは大学、警察学校を経て、現在は巡査として日夜任務に励んでいます。渚さんの言葉を聞いて、私はすっかり孫だと信じきっていました。ところが、目の前の子供たちにはとんでもない秘密が隠されていたのです。10分後。トシヤ、久しぶり。まずは、謝らせて。いっぱい我慢させてごめんね。え？運動靴だって穴が開いたやつ、ずっと使ってもらったり。ファミレスも誕生日にしか連れてってあげられなかったもんね。急にどうしたんだ？
私がきちんと育ててあげられなかったことを恨んでるんでしょ？どんな冗談だよ。母さんには十分大事に育ててもらったよ。だってまともなお金だってなかったし、確かに裕福な生活ではなかったけど、こうやって夢だった警察官になれたんだ。ここまで来れたのも母さんのおかげだよ。そう言ってくれてありがとうね。本当なら預かってあげたいのは山々なんだけど、私足を痛めてるし、五つ子の世話なんてできないわ。え、何の話だ？何って、あなたの子供でしょ？母さん？俺、子供いないけど。もう隠さなくていいのよ。私のことが嫌いで言わないようにしてたってことを知ってるから。いや、ガチだって、子供なんていないよ。できてたら妊娠が分かった時点で連絡するさ。え？じゃあ、この子たちは誰なの？俺に聞かれても。あなた今、渚さんと一緒なんでしょ？いや、東京に出張してる。どういうこと？全く話が噛み合わない。今、母さんのとこに5人の子供がいるのか？そう、まだ1歳にも満たないくらいで、今朝、渚さんが面倒を見てって玄関に置いていったのよ。おいおい、こんなことってあるのかよ。いつから出張に行ってるの？1週間前だ。あさってには家に戻る予定だった。渚さんから何か連絡入ってないの？今日から友達と旅行に行くとは聞いてる。何も怪しさは感じなかったな。なるほど。だからあんなに連絡取るなって言ってきたのね。そうなのか。うん。渚さんに騙されるところだったわね。何もなければ全部うまくいってたってわけだもんな。とにかくこの子たちよ、どうしよう。ちょっと俺の方でも調べてみる。ちなみに子供たちは体調とか問題ないのか？大丈夫よ。最初私が見つけた時には雨に当たってしまってたけど、今はゆっくり寝てるわ。ひどすぎる。母さんも大変なのにごめんな。とりあえず今はこの子たちを何とかしましょう。近くの交番に連絡して迎えを呼ぶ。母さんは家で待っていてくれ。わかったわ。また後で連絡する。翌日。何回も電話して来ないでよ。こっちはバカンス中なの。お願いだから旅行なんてやめて帰ってきて。は？いやよ。そんなこと言わないで。一番体のちっちゃい子が熱出しちゃったの。一応母親やってたんでしょ？だったらどうにかしなさいよ。今から病院に連れて行くわ。だからこの子の名前と生年月日を教えて。ちょっと勝手なことしないで。何言ってるの？この子に何かあったら大変じゃない。いいから早く教えて。保険証も何もないでしょ？病院はやめておいたら？実費で払う。いくらかかってもいいわ。この子の命に何かあればあなたも困るでしょ。確かに。一番小さい子よね。名前はナナよ。その子の誕生日は11月2日。はい。嘘。え？なぎささん誕生日知らないの？何？間違ってなんかないわよ。ナナちゃんの誕生日は11月4日だけど。あれ、そうだっけ？他の子の誕生日は完璧に覚えたんだけどな。他の子ってどういうこと？だいたい本当に五つ子なら誕生日はみんな一緒でしょ？は？ちょっと間違えただけでしょ？上げ足取るとかキモいんだけど。もう言い訳はいらないわ。あなたはこの子たちの母親なんかじゃない。どうして言い切れるわけ？あの子たちが連れ去られた子だって知ってるから。どういう意味？何を言ってるのか理解できません。気づいてるのか知らないけど、すでに5人の子たちの捜索願いが出てるのよ。え、そうなの？病気というのも嘘。とっくに保護されて親御さんの元へ帰ったわ。不安だったでしょうね。かわいそうに。どうして？私に送ってきたのがデタラメな合成写真だってことも知ってる。五つ子っていうのも嘘。だいたいなんでそんなことあんたがわかるのよ。私の息子の職業なんだと思ってるわけ？トシヤに LINE したのかよ。あれだけ連絡せんなって言ったのに。調べるまでもなく大騒ぎになってたそうよ。近くの保育園から5人もの子供が消えたんだから。私がやった証拠なんてないでしょ？ないわよ。なんだ、馬鹿げた話ね。真面目に聞いて損したわ。あなたがやった証拠はない。
だって直接連れ去ったのはあなたじゃないから。は？ヤクザの連中に加担していたのね。全然意味わかんないんだけど。組の連中が連れ去ってあなたが預かり私の元に連れてきたんでしょ。適当なこと言うな。五つ子とか言って私に預からせてる間に本当の親たちには高額な身代金を要求してたんでしょ。最後には私を犯人だとでっち上げる予定だったのも知ってるわよ。どうしてそこまで？あなたのメールフォルダのゴミ箱の中に計画書が隠されていたの。それをトシヤが見つけてね。トシヤはまだ出張中でしょ。こんな一大事に出張なんか行ってる場合じゃないわ。さっきあなたたちの自宅に着いたの。こっちに連絡しなさいよ。そんなバカ正直に言うわけないわ。あなたがキャバ嬢だったのを隠してるのと同じじゃない。待って、なんで知ってんの？あなたはキャバ嬢だった頃にヤクザから借金をしていた。あんたどこまで気づいてんだよ！私に怒らないで。教えてくれたのはトシヤだから。どういうこと？キャバ嬢だけじゃなく、私の事故のこともさっき全部わかった。は？まさか？あなたは酔っ払い運転で私を引いて逃げた。その現場を見ていたのがヤクザの連中だったのね。それ以上は。借金のことだけじゃなく事故も目撃されヤクザの言いなりになるしかなかった。だからこういう黒い仕事も仕方なく引き受けてたんでしょ。謝らなきゃいけないとは思ってたわ。私がトシヤの母親としてわざと結婚したの？それはたまたまっていうか、今までも打ち明けるチャンスはあったんじゃない？なのに黙り続けた。今まで誰を恨めばいいかわからなかったけど、これで心置きなく一生あなたを恨めるわ。終わった。本当にごめんなさい。許すと思う？趣味の登山も友達との旅行もこの5年間ずっと我慢してきたのよ。許してほしいです。無理に決まってるでしょ。私の足は戻らないの。子供たちのことだって親御さんの気持ちを考えなさいよ。もうしないから。あなたがよそで何しようが知ったこっちゃないわ。二度と顔なんか見せないで。待って、ちゃんと償うから。借金だってもうすぐ終わるの。これで普通の主婦に戻れる。トシヤはあなたと離婚するから。お願い、私にもやり直すチャンスをください。お母さんのお世話もさせていただきます。自分が引いておいてよく言うわ。とっとと地獄に落ちなさい。お母様、許してください。後日談。あの忌まわしい出来事から1ヶ月が経ちました。渚は子供の連れ去りやヤクザと関わっていたこと、身代金要求罪に過去の飲酒運転やひき逃げなども含め懲役25年の判決が言い渡されました。またヤクザの組員も今回の件で全員逮捕されました。一方、子供たちは親御さんの元に返され家族団らんの日々を過ごしていると耳にしました。私は一人寂しい生活に逆戻りですが、いつか本当の孫に会える日を夢見てリハビリを頑張っていこうと思います。